ゆずさんは罪名なんで分かるってのは、まあ、ハドロだとかにいっぱい載ってるけど、まあ、傷害致死。で、まあ、1回目がね、傷害致死。2回目が死体遺棄ね。ポンは、覚醒剤やったことあるよ。過去にやったことあります。はい。相談役って何？どこの相談役やってたの？どこ？話になんない。住吉会の相談役ですけど。候補って何？住吉会に住吉一家統合結び会ってあるのよ。俺がいてないから候補5代目やってたね。いつかしたよ、いつかした。うん。個人に稼いでも上に、上に持っていかれ、もちろん持っていかれるよ。持っていかれるけど、その分稼いでるでしょ。でも、持ってない人間というのは、基本的には俺がいた組織はだよ。給金とのあるの、給金。皆さんが思う給料って考えてもらえばいい。俺がいた交互むつみ会に関しては、5万円。まあ、親父はな、すごい人間だったからな。うん、やっぱり、交互に歴史を残した一人ではな、あるんじゃない？うん、自分の親父だからね。うん、なんか親父の話をされると嬉しいよね。嬉しいっていうか、まあね、誇りに思うね、未だに。甲午平、浜本正吉、やっぱね、大吾正夫って言ったら、甲午の歴史残してるのは、まあ西口の総裁はもちろんのこと、ね。ポスターないよ、ポスターじゃないけどな。誇りに思えるよ、俺はね、良かったなと思う、親父の元で入れてね。五代目好きっていう役職が欲しかったけどね、俺は。五代目好きって大した役職じゃないんだけど、五代目好きっていう。もちろんもちろん、次回に杯もらったよ、もちろん。うん。五代目になってからね。俺は五代目になってからもらったの。その現場見たことあるの？指の。指の、だって俺落としてたことあるよ。落としたことある。現場見たことあるってか、落としてる方も見たことあるし、自分で頼まれて落としてたこともあるよ。事務所で。うん、当番日とかもそうだし、うん、やばい。拳銃どうしますってことじゃないですか。チャカね、チャカね、チャカ。チャカはね、俺がいた組織は、全面的に持ってない。事務所に持ってなかったね。うん、一家時代が。持ってなくて、なんか、揉め事はありそうだなとか、あるなっていう時には、他の組織から買った。うん、俺なんかは松葉会さんから買ったけど、常満さんからね、買ってたけど。ペドフィリアのお前の方が、社会に生きていけねえだろ、うん、あると。何ペドフィリアって何ちょっとペドフィリア、あ、ペドフィリア誰か知ってる人いる？ペドフィリア。なんだそれ、ウィキペディアみたいな。何それ。ペドフィリア、ちょっと検索しよう。気になるな、それ。ペドフィリア。あったあったあった。小児性愛、児童性愛、小児愛、ロリコン、ショコタン、ペドなどがある思春期一般13歳から17歳の子供への性的指向はエフォベリアというペドフェリアの性交を持つ人をペドフェリアもしくはペドフェルという医学上の疾患、物類である、小児性愛を指して言われる場合と日本語。いやすごいな、お前。よく知ってるよ。物知りだよ。お前、実はお前病気だろ、519。ペドフィリア知らないよ。これ、すげえよ。ペドフィリア無理だな。ペドフィリア。ちょっと無理だわな、それ。これは無理だな、ちょっとな。だってか、初めて聞いたよ。なんだ、それ。ウィキペディアみたいなの出すなよ。わけわかんないさ。本当に。